ウェディね。我らにあだなすウェディ族の者がここに何用で来たのだ。子猫を返しに来た。子猫とはまさか我々が探していたジュニア様のことではないのか。めめめ。ならばこの島の奥におわすキャットマンマー、キャットマンマー様に会いに行くがよい。めめ。貴様から猫の匂いがププンとするのにゃ。まさかこの匂いはキャットマンマー様の。めちゃめちゃ可愛いじゃん。キャットマンマーじゃないんだね。キャットマンマーなんだね。超可愛い。こいつは倒せるんだ。ちょっと暑苦しいんだよね。待って、こいつ強くない？嫌な予感する。適当にじゃれてる。まあ待って、強いわマジで。キャダルコは強い。あ、ちょっとプリズニャンは戦っちゃいけないかもしれん。 HP 半分減ると色が黄色になるんだけど全然ならないもん。死なない。いい経験になったぜ。都心だか。404、それはそれはちょっと経験値もらいすぎだわ。プリズニャンとはもう戦いません。敵がちょっと強いんで、あいつ。うわー、なんかもう色違いなんだよなこいつ。うわ強そう。と戦うか。俺のレベルが低いのか疑うんだよな、こんな強い敵ばっか出てくると。いや強いのよ、もう絶対戦わないこいつとも。マジで強いな。出直してきやがれ。かっこいい声。516がねもらえすぎなんだよ本当に。経験値が。こいつも戦っちゃダメだ。こいつもダメなやつ。あっ、あぶねえ。ダメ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 、もうこれダメダメダメ、こいつのダメダメよ、ダメだって。この色はもう大丈夫でしょう。だけどな、看板読んでなかったにゃめんなよ、強いのがわんさかいるにゃって書いてるわ看板にだから強いんだだから強いんだ、こっち行ったら。なるほどね。俺が悪いわ。ちょ、思ってたのと違う。思ってた猫と違う。あのチビ猫をこのデカ猫に見せてやれよ。見せません。おいおい。ためにここまで来たと思ってんだよ俺はさっさと帰りてんだ。はい、このデカ猫にチビ猫を見せてやれって。返してやれよ。ちょっと待ったにゃ。なんだよこいつ。貴様らなんてことをしてくれるにゃ。俺様の計画、俺様の計画を水の泡にする気か。こいつあれか、わざとこのジュニアを捨てたんだな。計画とな。ほら悪いやつなんだ。しまったにゃ。バカなだけだった。とりあえずはあの豚猫からチビ猫とこのガキを守る。え、怠慢ですか僕。私もその子を守る。ソーミャが持っててよ。ここに来る途中もお手伝いしてきたしやすら口に悪そうぶち込んできたからなこいつ。草いっぱい食わされてよ。わかった。お前も手を貸せ、ソーミャ。見せるか俺のテンション。おお。やばい。こいつのテンションには勝てんわ。